これはでもやっぱスペシャリティの一つ。爪は創業71年継ぎ足し世界のここにしかない爪と71年。私が生まれた年なんです。新潟でこの丸味取れるのは僕知る限り年に本当に2、3回しかないんですよ。今日これある席シャリ買いました。トマトこれで6種類目。嘘。新潟の高木農場っていうトマトめちゃくちゃ有名な農家さんいて、そこのトマトからトマトウォーターってエキス絞り出してそれに詰めて作った寿司です。小林さんにとっての理想のお寿司って言葉にするとどういうお寿司ですか？バランスじゃないですか。このシャリと種のバランス、全体で水分のバランス、でその塩味のバランス、糖度のバランス、料理ですよね。ただ料理ですよ。素材が限られるんで、新潟でもしかないし、何にもない時があるし、そんなにいいもんじゃない時もあるし、そこは買わないとずっと、それをどうやって生かすか。そのピンピンのピンの種ぐらいの上げるための一個の手段ですよ。新潟県を代表するミシュラン一つ星に輝く地方の名店、親子代々3代、創業71年目を迎え、店名を寿司ときわからときわ寿司に変更。平日は新潟市、土日は新発田市の2拠点で営業をしている。今回は創業店である新発田本店に3年ぶりに訪問。大将自ら足を運び、仕入れる地元の海山の幸をふんだんに使用した地物尽くしのおまかせは独自の進化を遂げており、ここにしかない味わいだ。季節のおかゆになってまして、あんかけてるんだけど、これが、新潟の阿賀野川の河口で取れるしじみのお出汁の。すごいお米が美味しい。大体やっぱこう始まりとか制作とかそういういろいろ一品メニューの最高の、意味が込められて。これはもうおかゆ用に炊いた米ですか？そう。で上からかけてる液体なんだけど、これを今日の朝山行って取ってきた完熟の山椒、朝蒸留して、でその香りだけ移した塩水。ほんのり山椒の香りがあっさり。塩がすごい美味しい。それ白いがいいですよね。ガリもサイコロだよ。これはね、新潟のもう終わりですけど、夏野菜と、あと新潟の伝統食材のね、ぬたうなぎっていうね、ちょっとそれを和え物にしてます。シャリの代わりに、この古代米、減反製作って1970年代からずっとやってるやつで、休耕田いっぱいあるんで、そこでこの古代米作ったりとか、麦作ったり、あとアスパラガス作ったりしてて、古代米を赤酢で炊いてるんで、すごい食感が面白い。すごい体に良さそうですね。ほぼでも新潟の地物ですよね今。そう、穴子だけ。穴子だけ。はい。それ以外は全部。マグロも？それはないです。今が取れるのかああ、地物のマグロが取れないときはもう出さない。小林さん今ご年齢おいくつになられたんですか46です。46。そうなんかこんなん聞いてあれですけど、小林さんにとっての理想のお寿司って言葉にするとどういうお寿司ですか？バランスじゃないですか。バランス。そのネタに合わせて自分の納得いくその味を極めていったらシャリの、枝分かれが増えていったってことじゃないですか。刺激というか、なんかこう大きなきっかけがあったのか、
まあ結構コラボねでかいな、なんか知りたいことがいっぱいあるんでコラボやってたんですよ。東京のみで初期展開してきた寿司店検索アプリ酢飯ですが、この度大阪エリアを新たに拡大、掲載店舗も続々追加中です。東京も大阪も寿司店探しはこのアプリで無料ですので、ぜひ使ってみてください。これって今何につけてたんですか？旗しゃぶしゃぶしたと。昆布だしのあ、そうか、確かに。8キロでしょ。それやっぱ旗としては大きい。結構大きい方かな。油すごい。シャリも美味しい。うまい。一瞬でなくなった。これそのまださっきおっしゃってた子供ちっちゃい。ちっちゃいんだけどそのまま食べるにはもう硬い。ああ。これカスゴって筋目ですよね。うん。あっさり軽めのおぼろがやっぱすごい感じる。何のおぼろ？まだら。あ、タラ。うん。珍しい。は芝居取れないから、あみんなね伝統的にまだらの実ですよ。へえ。シンプルにうまい。カマスなんだけど、カマスがメインで中のネギがメインというね。これは新潟の西区っていうところで有機栽培してる長ネギ。それを打って酒蒸しにしてネギの頭で香味油を作ってボウルの中で混ぜると乳化するシチューみたいな。うわ、すげえ。シチューっていうのはすごいわかります。はい、シチューっぽい。クリーミー。小林さん、なんででも平日は新潟の方に、市内の方にお店出されたんですか？なんかみんな来やすいかな。まあ意外と遠いっすね、柴と。40分弱ぐらい。やっぱり冬は特に冬場なんだけど、ああこの柴田と新潟つないで白新線と上越線が止まるんですよ。はあはあはあ。誰も取れなくなる。場所は古町とかあの辺ですか？そうですね、巨大地の裏から歩いて3分ぐらい。はい。これはね、新潟の甘鯛ですね。で、甘鯛をフライにしてるんだけど、周りはパン粉じゃなくて、新潟で採れてるうちで使ってるいろんな魚の鱗を集めて、本当に一年中鱗を集めてます。鱗を集めて干して素揚げして砕いて周りに鱗をつなげて鱗を揚げる。今日入ってるのはノドグロとかさっきからカスボ鯛とかマハタも入ってます。
で上が焼きナスをベースに作ったタルタルソースです。うまっ。まさかタルタルが出るとは思わなかったっす。うん。ナスのタルタルっていうのが珍しいですね。ちょっとスモーキーな感じ、皮の。それがタルタルとすごく相性いいので、卵の素っていう卵黄に油のってこう乳化して作るつなぎみたいなのがあるんですけど、この調理法を考えたら、この姿の一つへえ。すごい大人の重たくないタルタル。うまいっす。常盤さんの黒餅はいつ食べれるんですか？時期的に。前は5月だったのに、今やっと取り始めてるんで、あ、ずれてんだ。分かんないです。さっきはお腹で、今度は背中です。背中は結構味がね、しっかりしてて、シャリとの相性がすごい。それをまたちょっと漬けにしてるんですけど、米山陶器っていう薬草をちょっと醤油につけて、その香りを移した醤油で漬けにしたサワラです。中トロのセトロみたいな感じです。そうですね。醤油がなんかまた香りが、結構パンチあります。いやでもなんか本当連携プレーに磨きがかかってます。連携プレーにすごい磨きがかかってる。一緒に住んでます。嫁さんより一緒にいるんですあ、そうですか。あ、上なんですか。あ、そうなんだ。新潟県出してから。あ、そっか。新潟の方にも家を借りてて。今日も終わったらこのまま新潟に来て、また新潟で仕込む。新潟の三条の下田村っていう村でお母さんたちが塩漬けで作ってるわらびです。わらびとマグロ。わらびトロ。わらトロ。初体験の食感。ちょっとなんか粘りがいいですね。わらびの。わらび硬くそう、それとにトロの脂なんで、塩蔵して保存してるわらびなんで、昔から新潟はこの塩漬けわらびって新潟に新潟結構海藻大国でいろんな海藻取れるんだけど、ここの特に柏崎のエリア磯が多いんで、新潟で一番海藻が美味しいと言われているエリアですね。で、本当これ生のもずくに出汁かけてだっただけなんで、ちょっとよく混ぜて召し上がってください。上からちょっと白いあんかけてるんだけど、これはおまけでつけたアワビのあんです。ジャキジャキ食感がたまらない。まな板をこんな凍らしてるお店初めて見ました。さすが。まん丸の太いやつ。種類もね違います。草屋っていう日本の保存食、あれ作ってるのお若室味っていう味です。室味系の味ですね。新潟でこの丸味取れるのは知る限り年にもう本当に 2,3 回しかないんですよ。今日これある奇跡に近いですね。皆さん今日会えた人は何だっていうのを食に恵まれた。油がすごい濃い。シャリ変えました。これで6種類
嘘。新潟の高木農場っていうトマトめちゃくちゃ有名な農家さんいて、そこのトマトからトマトウォーターってエキス絞り出してはそれに詰めて作った寿司です。これはここでしか食べれないですね。すごいですよ。でこの味噌を中に入れるじゃないですか、シャリの中に。南蛮エビは年中取れるんですか？年中取れる、けど3年前に金吾丸っていう大型植物船が開業してからその金吾丸が新潟の南蛮エビの半分以上取ってたんだけど、半分以上にすぎだから3分の1以上激減しちゃって、今南蛮エビ漁に大型船で参入できたら確実にうまっ。なんか前のどぐろ出す時に塩茹でして最後炙ってるとおっしゃってたじゃないですか。今もう茹でてる。それやっぱ一種変わらずですか？茹でるその温度帯とかそこら辺のデータが揃ってきたので、おお。温度帯はこの温度帯とかだんだんとデータが溜まってきてる。これはでもやっぱスペシャリティの一つ。この南蛮エビのどぐろはやばい。この順番が。爪は創業71年継ぎ足し世界のここにしかない爪とます。タレがすごいわ。これは新潟のじゃないですよね。今日これだけ長崎、宮城。おお。裏側油がやっぱすごいですね。骨さえ処理できる。そうですね。70年の歴史が詰まった濃厚オブ濃厚な爪。寝てますか？平均睡眠時間どれぐらいですか？最近は割と5時間。あ、5時間。3時間か2時間。健康的なあれは大丈夫なんですか？めちゃくちゃ健康で。その体の割にすごい。プリン。超うまい。新潟のカマスってあんまないかもしれない。イメージない。新潟はもう秋カマスすごいんですよ。小林さんって市場からも買ってるんですか？新潟の市場って新潟市ですか？磐梯島。ピバンダイの、はい、あの脇の季節あれ新潟漁協新潟市。あそこなんだ。ちょっと棒寿司みたいなフォルム。ネギがすごい。
シャリが入ると食感がやっぱ面白いですね。贅沢、うまっ。すごい肉々しい食感ですよね。そうほぼつなぎますね。ああ、確かに。地元のくるみが入ったくるみと栗創業71年目なんですけど、はい2代目が栗とくるみを入れて、3代目がごま次の人大変ですよ。何年ですか今、初代から数えたら。71年。 71年。ずっとここですか？そうです。私が生まれた年なので。結局今日シャリって何種類使ってるんですか？聞いたことないですね。気が疲れないぐらいで言ってる。種に合わせるから。が2種。はい。そこにこう出し混ぜたものと、苦みが強い塩を使ったものと、スカチのピールが出たものと、なんかやり始めたらもう止まらなくなっちゃう。お米がお米は豊かですよね。米酢とあと赤酢混ぜミックス。て、これうちのベースのものです。例えば今日だとこのシャリは何のネタ？サワラ、ポン酢、パスボ。はあはあはあ。コシヒカリと豊かコシヒカリっていうのは何が違うんですか？そもそもコシヒカリの改良種が豊かコシヒカリ。硬い、粘らない。で、体がうまみが出て結構シャリに向いてる。る。トマトウォーターでトマトをミキサーと軽く火に入れて、であと自重でごちゃごちゃにしてくるトマトのクリアウォーターを絞り出して、でそれをひたすら詰めて。なんかこれをシャリ玉だけを単体でこう今トマト食べると、いやあれ南蛮エビメインがやっぱり一番南蛮エビの印象が強いんですけど、このシャリもはやイタリアンみたいな、なんかやっぱり料理でしたよねあれって。なんかうまみの相乗、動物性と植物性の相乗が狙ってる。この雰囲気でやっぱ一個一個の多分計算とタイミングとじゅわってやるライブ感だったりとか、この辺のやっぱショー感が改めてすごいなと思いましたし、やっぱり皆さんの連携が多分より円熟されてるんでなんかそのショーの完成度がよりなんか高まってるっていう感覚がやっぱ一番今日感じたところですね。3年ぶりという感じはせず、でも内容はすごいより進化されてて、なんかもっと細かくなってて、ニコニコが止まらなかったですニヤニヤが止まらなかったです。はい、ありがとうございました。ごちそうさまでした。ありがとうございました。